それでは記念講演会に入りたいと思います。最初は吉野博士にご講演を頂戴します。皆様どうぞ拍手でお迎えください。ただいまご紹介いただきました吉野でございます。本日はこの日本国際賞受賞記念講演ということで、リチウムイオン電池の開発と事業化への道のりと、どういう経緯でリチウムイオン電池がこう開発されて、どういう道のりでそれが商品化に至りましたかと、その辺のお話をさせていただきたいと思っております。まず今日は最初にごく簡単にリチウムイオン電池とはどういうものかというのを簡単にご紹介した後、最初のトピックスといたしまして、リチウムイオン電池はどのようにして生まれてきたかと、要するにもうそもそもどういう経緯で研究が始まって現在のリチウムイオン電池に至りましたかという話がでございます。で、その次に、リチウムイオン電池の原型ができて、それをいろいろ改良も加えて、それは実際製品としてリチウムイオン電池が世の中に出ていくまでの過程と、この辺の話をさせていただきたいと思います。で、最後にスライド1枚でまとめさせていただきたいと思っております。で、まず最初はリチウムイオン電池とは何ぞやということでございまして、ここに書いてある通りでございます。言葉で申しますと、炭素材料を負極に使います。これは一つ技術的なポイントになってございます。から正極の方でございますが、ちょっと長ったらしい形容詞がついております。リチウムイオン含有金属酸化物、で例えばということでコバルト酸リチウム、これを正極に使いますよと。これがリチウムイオン電池の定義でございます。従いまして、リチウムイオン電池がどのようにして生まれてきたかというのは、一つはなぜでこのリチウムイオン電池の負極にカーボンという材料が選ばれたのか、その経緯でございます。これが一つになります。からもう一つの技術的ポイントは正極でございまして、なぜこんな長ったらしいリチウムイオン含有金属酸化物という形容詞が必要なのか、これも非常に重要なポイントでございます。この2点をこれからご紹介させていただきます。皆さん携帯電話あるいはスマートフォン、その他でリチウムイオン電池を日常使っておられると思います。で、じゃあ実際リチウムイオン電池はどういうものなのかということで、中がどうなっているのかというのをちょっと簡単なモデルでご紹介したいと思います。で、本来リチウムイオン電池全てなんですが、絶対電池をこう分解して中を取り出すことはこれ非常に危険でございますので、絶対なさらないでいただきたいと思います。簡単にリチウムイオン電池はこれから中がどうなっているのかということをご紹介させていただきます。まず先ほどリチウムイオンの定義で、負極はカーボン材料を使うんですよということでございます。で、この銅色の部分と黒い部分がご覧いただけるかと思います。で、この銅色の部分、これが銅箔でございます。これ集電体と申しています。で、この銅箔の両面に黒いカーボンがコーティングされております。厚みはだいたい100から125ミクロン前後の薄いものがコーティングされております。一方正極でございます。同じように、集電体がございまして、正極の場合はこれがアルミ箔を使っております。で、このアルミ箔の両面に同じく今度は正極でございますので、コバルト酸リチウムという化合物の粉末がコーティングされております。これが正極と負極でございます。で、実際電池に作る、する場合には、当然その正極と負極の間絶縁されてないといけませんので、
濃く白く見えております。これがセパレーターと申しております。で、材質はポリエチレンです。非常に汎用的なポリエチレンというプラスチックでございまして、白く見えておりますのは実はこのポリエチレンに、ね、非常に小さな穴が無数に開いております。で、この穴の中に電解液が染み込んで、そこに含まれているリチウムイオンがこう出たり入ったりできますよと。ということで、この正極と負極をこういうセパレーターを挟んで、でもう一枚こういうふうにセパレーターを重ねて、これをくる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 と巻いていきます。で、まあ、これが実際の電池の中身でございます。ちょっと見にくいかもしれませんが、先ほどご紹介したこれが負極でございます。ですからセパレーターがあって、正極があって、またセパレーターがあって、これぐるぐると巻いたものをこう電池の缶の中に入れて、まあ、蓋をすると。でそれを充電しますと、まあ、リチウムイオン電池が使えるようになりました。こういったものでございました。で、これも先ほど の紹介ビデオでございました。我々使っている電池というのは大きく分けますと4種類に分かれます。一つは使い捨ての一次電池、それから充電再使用できる二次電池、これはお分かりご理解いただけるかと思います。でもう一つの分類軸が電解液という材料でございます。ここに書いてございます。電解液というのはイオンを含んだ溶液とお考えください。まあ、食塩水のようなものを想定していただければ結構かと思います。で実はこの電解液2種類ございます。これまでの大半の電池はこの電解液の溶媒、これが水でございます。水ってのは当然燃えませんし、毒性も全くございませんし、イオンをよく非常によく溶かします。そういった意味で電池の電解液に水溶液を使うっていうのは非常に理にかなったお話でございまして、これまでの電池の大半はこの水を電解液の溶媒にした電池が大変でございました。乾電池と称しております。こういった類のも、それから二次電池も鉛電池、あるいはニッカロ電池、ニッケル水素電池、こういったものすべて水を溶媒に使っております。で本来、まあ、それで、利便性の高い水っていう化合物を溶媒に使うということで技術が流れてきたわけでございますが、当然電池を小型軽量化したいとなってまいりますと、電池の電圧を上げるというのは必須の要件になります。で一方水という化合物はご存知のように 1.5V 以上の電圧がかかりますと水素ガスと酸素ガスに電気分解いたします。でそうしますとこの水を使っている限りは原理的に 1.5V 以上の電圧を持つような電池は作れませんねと。となりますと、電池を小型軽量化したいとなった時にこの水で以外のということで非水、水にあらず非水系という新たな電解系が提案されてきております。で具体的には水の代わりに有機溶媒を使いますということでございます。でこの非水系の電解液にすることによって電解液そのものの帯電圧は 4V、5V 以上の帯電圧が取れるということになります。でこの中で一次電池につきましては商品化は極めてスムーズに成功しております。1970年の初めでございまして、まあ、今から半世紀前ですね。で一方そういうことで一次電池については小型軽量化が実現しましたねと。となりますと、ここですね、二次電池を小型軽量化したいなと、当然そうなってくるわけなんですが、実はこの、二次電池の小型軽量化ということに関して非常に多くの研究開発はなされたんですけども、ことごとく商品化に至りませんでした。でそういったなぜ商品化が難しかったのか、
その本当の課題は何だったのかというのもこれからお話しさせていただきますが、そういった困難を乗り越えて世の中に出てきたのがこのリチウムイオン電池ですよということをまずご理解いただければと思います。これはリチウムイオン電池の特徴でございます。簡単にご説明いたします。横軸は重量ベースのエネルギー密度と申しております。1キログラムあたり何ワットアワーの電気を貯めれるかというパラメーターになります。したがって小型軽量化のうちの軽量化というのはこのパラメーターで見ていけばいいということになります。縦軸がエナジーデンシティということで、これは体積ベースです。リッター1リッターあたり何ワットアワーの電気が貯めれますかというパラメーターになります。で、LIB これがリチウムイオン電池でございまして、だいたい先ほどご紹介した水系の電解器を用いた二次電池 に比べますと、だいたい重量ベースでも3倍、体積ベースでもほぼ3倍と、言い換えますと、だいたい従来の二次電池の重量ベースで1/3、体積ベースでも1/3になりますというのがこのリチウムイオン電池の特徴でございます。ということで、じゃあこのリチウムイオン電池がどうしてどのようにして生まれてきたかということになります。で、ここにご覧いただいておりますスライドは、この開発経緯を簡単にまとめたスライドでございます。研究がスタートいたしましたのが1981年です。で、もともとはこの新型二次電池の研究ということではなくて、先ほどビデオでも ご紹介されておりました白川先生が発見された電気を通すプラスチックポリアセチレンという材料の研究から始まっております。決して新型二次電池の研究テーマではございませんでした。それが いろんな紆余曲折を経てリチウムイオン電池につながっていくわけなんですが、現在のリチウムイオン電池の原型に至りましたのが1985年でございます。で、ここで現在のリチウムイオン電池の原型が出来上がりましたと。で、ただし当然まだまだいろんな問題点が残っております。商品化に必要ないろんな改良が必要になりますので、これを実用的な製品に仕上げるための期間、開発研究ということで、やはり5年ぐらいかかっております。ということで、実際世の中に出ていったのが1991年から1992年と、この辺の経緯をこれからご紹介させていただきます。そもそもの研究はこのポリアセチレンという新しい材料でしたということで、ここにございます、これはいわゆる二重結合という結合でございます。これは一つ置きに並んでおります。これを強弱二重結合のチェーンと申しますが、ここの二重結合に入っている電子が動くことによって電気が流れますね。簡単に言えばそういう材料でございます。これは非常に画期的な材料でございました。じゃあこのポリアセチレンという材料の研究をもとに取り上げましょうということでスタートしたわけでございます。で、このポリアセチレンという材料は先ほど申しましたような電気が流れる、あるいは半導体にもなる、太陽電池もできます。場合によっては超電導になる可能性もありますね。そういったいろんな可能性が言われておりました。で、その中のもう一つの機能が実は電気化学的な特性ということで、簡単に言いますと、このチェーンを通って電子が流れますねと。で、もう一つこういった強弱二重結合のところにリチウムイオンのようなイオンも出たり入ったりできますね。これが電気化学的な機能でございます。電池の基本反応っていうのは電子とイオンが同時に反対方向に動く、これが電池の基本反応になります。ということで、こういったポリアセチレンを実際自分の手で重合できるようにして、じゃあそのポリアセチレンの機能をいろいろ見ていきましょうと。で、先ほど申しましたように一つの出口として電池の材料にも使えますねと。じゃあ本当にその出口が最適かどうかを検証していこうということで、当時の
電池業界どんな状況にあったのかっていうのを調べていきますと、先ほどご覧いただいたこのテーブルが出てまいります。一言で申しますと、先ほどご紹介しましたように、ここ小型軽量は二次電池が欲しいんだけども、なかなか商品化が非常に難航しておりましたと。研究開発は非常に盛んに行われるんですけども、ことごとく商品化に至りませんでした。じゃあなぜ、商品化に至らなかったかというのは、実は負極に問題がありましたねと。金属リチウムを使った一次電池がすでに世の中にありましたので、これを二次電池にしましょうという研究が非常に盛んに行われたわけなんですが、ことごとく負極の大きな問題点がありましたと。したがって、もし本気で新型二次電池を商品化しようとするんであれば、新しい負極材料がどうしてもいりますねと。これは当時の電池業界の状況でございました。ということで、幸いにもポリアセチレンという材料は負極にも、にもなるということになりますので、これはポリアセチレンという材料の出口としては電池の材料が一番面白そうだねと。なおかつそれは負極だよと、負極にターゲットを絞って、進めていくのが一番面白そうだねと。ということで、実際ポリアセチレンという材料をまず作れるようにして、負極としていろんな機能を、特性を調べていったわけで、ございます。でそういうことで、確かに、たくさん電気が貯めれますねと。なおかつ充電放電を繰り返しても、劣化していきませんねと、そういった負極としては確か面白そうだねっていうことが分かってきたわけでございまして、じゃあ実際しかるべき正極材料と組み合わせてどんな電池ができるのかを実証していきましょうということで、正極材料の選択ということになるわけですが、ここで大きな問題点が出てまいります。当時知られていた正極材料は使えませんねと。でね、じゃあなぜ先ほどリチウムイオン電池の正極材料の定義で正極はリチウムイオン含有という形容詞が指数なんですよと申しました。でここに当時知られておりました正極の材料の一覧表を示してございます。パッと見ていただいて、どの化合物にもこのリチウムという元素は含まれておりません。これはどういうことになるかといいますと、当時、負極の材料として考えられておりました金属リチウムを負極にした場合には特に全く問題はありません。充電放電にはこのリチウムイオンというのは当然必要になるわけなんですが、もともと負極がリチウムでございますので、リチウムイオンというのは負極から自動的に供給されます。したがって、電池の反応としては何の問題もなく放電あるいは充電が可能になりますねと。じゃあ、ポリアセチレン、これは PA と書いてる、これはポリアセチレンでございます。ポリアセチレンというのは先ほどの構造式で、ご覧いただいたように水素1個と炭素1個からなる材料で、リチウムイオンは含まれておりません。でなおかつこういった従来の正極材料にもリチウムイオンが含まれておりますの、含まれておりませんので、充電放電に必要なリチウムイオンは正極にも負極にもありませんねと、そういった大きな問題点に直面したときに先ほどご紹介した、この化合物コバルト酸リチウムという化合物で、これが世界で最初の例です。初めから正極にリチウムイオンが入っている金属酸化物で、これを発見したのは彼、これも先ほどの紹介ビデオで出てまいりましたグッドエナフという、今年彼95歳、テキサス大学オースティン校の現役の教授です。私も毎年一度、訪問させていただいております。非常に頭脳明晰でございます。95歳 で現在も第一線、研究の第一線で、活躍されております。で、この化合物はちょうど時期的にはですね、先ほどご紹介
初めて報告されましたのが1980年でございまして、ちょうどポリアセチレンの研究に着手した頃に全く別のところで実は現在のリチウムイオン電池の正極材料が見つかっておりましたと。で実はポリアセチレンを副極にしようとしていた私にとってもこれが欲しかったんですね。で早速論文に書かれている条件でものを作って組み合わせました。これがその副極がポリアセチレン、正極がコバルト酸リチウムと、この組み合わせです。で、充電放電に必要なリチウムイオンは最初から正極に入っておりますので、ここで初めてポリアセチレンという副極が実際充電放電ができるようになりましたねということになります。でここに至りましたが1983年でございました。で本来この新しい電池系がそのまますくすく順調に育って世の中に出ていったとしますと、現在我々が使っているリチウムイオン電池の副極はポリアセチレンですよということになったわけなんですが、残念ながら次に実際のいろんな特性を見ていきますと大きな問題点が潜んでおりました。一言で申しますと、小型軽量化というのが本来の目的です。小型というのは体積ベース、軽量化というのは重量ベースです。でこのポリアセチレンという材料で副極にしますと重量ベースではほぼ満点です。従来電池の3分の1に軽量化されます。じゃあ体積ベースで見たらどうかと言いますと、残念ながら変わりませんね、同じです。したがって小型軽量化両立が本来の目的ではあったんですが、軽量化だけ実現して小型化が実現できませんねと。じゃあこんな電池が本当に世の中で意味があるかどうかということで、ちょっと いろんなカスタマーでのヒアリング、プレリミナリーなユーザーワークをしておりますので、返ってきた答え、小型と軽量どちらかを一つ選ぶとするとどちらが優先されますかということをいろいろヒアリングしたわけなんですが、返ってきたことは全て小型化最優先です。体積ベースを最優先にいたしました。いや、なんでこのポリアセチレンという材料が重量ベースでは満点なのに体積ベースでは従来と変わらないの、その理由はここに書いてございます。比重です。比重が小さいというか重量ベースは非常に有利に働きます。逆に比重が小さいというか体積ベースが逆に非常に不利に働きます。ということで結果そうなりましたねと。となりますと、この比重の大きい材料を探さざるを得なくなりましたと。で計算上は比重が2以上あると小型と軽量化が両立するという計算がございました。じゃあポリアセチレンと似たような材料で比重が2以上の材料をいろいろ検討いたしました。でその中で、出てきたのは実はカーボンという材料で、ございました。ただどんなカーボンでもいいというわけではなくて、ある特定の結晶構造をしたカーボンで初めて副極になりますよと、こういう事実が分かって、これも大きな一つのブレイクポイントでございました。ということでポリアセチレンがカーボンに切り替わって、これが先ほどリチウムイオン電池の定義でご紹介しました、原型でございます。ここに至りましたのが1985年でございました。大体この辺りが基礎研究の終点ということになります。ということで、じゃあそれを事業化に向けて前に進んでいきましょうということで、次のステップに移ります。開発研究です。開発研究でやることは簡単に言いますと、基礎研究で上がってくる技術というのは図抜けていい特性が一つで、評価項目が100あるとしますとですね、で残り99は全部問題点です。大体こんなもんだと思います。基礎研究というのはいいとこばっかり追っかけてきますんで、図抜けていい特性は一つ必ず出てきます。その代わり悪いとか目をつぶって前へ進みますので、問題点がいっぱい残ってますねと。でその問題点を この開発研究の過程で、改良していきましょうと、そういうことになるんですが、99の問題点があってもいいんですけど、あってはならない問題点はあります。それは致命的な問題点だけはクリアしてますねっていう検証が必須要件になります。で致命的な問題点が潜んでおりますと、人金時間かけても答えは出てまいりません。
ということで、この開発研究に入って最初にやるべきことは、この新しい電子系は致命的な問題というだけはクリアしてるんでしょうねと。クリアしてるという実証が得られれば前に進みましょうと。もしそうでなかったら、もう即刻それをもって開発はもう終わりますよと。じゃあここの研究開発がなかなか商品化に至らなかった、じゃあで副局に問題がありました、いやなぜ具体的にどんな問題点が出て商品化に至らなかったのかというのは、実は安全性の問題でございました。先ほどご紹介しましたように、もっと燃えない水から燃える有機溶媒に切り替えております。これは電池を小型軽量化するための代償です。したがってこの翡翠系の電池はもともと安全性という面ではハンディキャップを背負っております。したがって、でなおかつ金属リチウムを負極にしようとしますと、一次電池の場合は充電しませんのでいいんですけれども、金属リチウムを充電放電繰り返しますと、金属リチウムの反応性がさらにどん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 高まってまいります。でそれが結果として安全性という問題に直面して、あこれじゃちょっと世の中に出せないねと。これが致命的な問題点であったということで、じゃあこれをクリアしたかどうかをまず実証しましょうと。実際実験を行いました。ここに電池が置いてあります。鉄の玉が上から押してきます。電池がガシャーとひしゃげでショートして発熱して、その後どうなるかと、まあ、極めてシンプルな試験でございますということで、35年前の安全性のビデオをちょっと今から簡単にご紹介させていただきます。まず最初は一次電池です。金属リチウムを使った一次電池、これと比較しましょうと。でその後にこのリチウムイオン電池が出てまいります。まず左の方からちょっとご覧いただきたいと思います。金属リチウムを負極にした一次電池です。左側の画像をちょっとご覧ください。おー、また燃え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 た。まあ、前回から有機溶媒ですね、当然燃えます。でも、まあ、問題この後なんですね。今花火のようにこう暴れております。これ金属リチウムというか燃えるとこうなります。それで一次電池ですので、まだこれで進んでおります。これを無理やり二次電池にするととてもこの日じゃないということで、あこれじゃあ世の中に出せないねと。じゃあということで、右側の方をご覧ください。今から玉が落ちてまいります。まあ、音声が出ております。これは若かりし頃の私の声でございます。でもしここで火が出てますと、間違いなくリチウムイオン電池というのは世の中に出ておりません。そういった意味で、本当の意味でリチウムイオン電池が誕生したのはこの瞬間かなというふうに私は思っております。でこういった経緯を経て世の中にこう出ていったわけでございますが、時々2、3年に一度ぐらい大きな、市場トラブルを起こしておりますが、もともとリチウムイオン電池はこういった安全性をクリアして世の中に初めて出ていったんですよというふうに、ご理解をいただければと、思います。ということで、ちょうど今時間になっておりかと思います。でその後いろんな紆余曲折がございました。いろんなユーザーワークをしながらですね、このリチウムイオン電池を世の中に出していきましょうと。で、当時開発段階で大きなターゲットにしていたのは、実はこれでございます。8ミリビデオカメラの電源、当時これが非常に大きなマーケットでございました。じゃあそれを狙っていきましょうということで世の中に出ていったわけでございます。でその後いろんな IT 革命が起こって、現在の携帯電話、あるいはスマートフォン、さらにはラップトップコンピューターから、それ以降これから、まあ電気自動車を含めた次の大きなアプリケーションがありますねということでございまして、これはちょっとスキップさせていただきます。で最後1枚だけでまとめさせていただきます。リチウムイオン電池、81年から研究スタートしました。原型ができたのが5年後の85年でしたと。で世の中に出ていったのはさらに5年後の1990年の初めでしたと。で正直言って世の中出ていったんですが、さっぱり売れませんでした。数年間さっぱり売れませんでした。
でそれがある日突然のごとく売れるようになりました。それが1995年でございます。もうこれは Windows95 の年なんですね。 IT 革命がスタートした年です。ということで、研究のスタートから5年5年5年計約15年かけて本当の意味のビーカースケールの研究から世の中にものが出ていって、それが世の中で大きなマーケットを構築していきましょうだと、ということで、ございます。で、現在これが次のアプリケーションということで、電気自動車のその他への応用がこれから進んでいっておりますねということでございます。ということで、最後に日本国際受賞させていただきまして本当にありがとうございます。心から御礼申し上げます。どうもご清聴ありがとうございました。